方向より上陸観光の際使用いたします鹿島ドルフィン桟橋が見えております。昨年10月に通過いたしました台風25号、この台風の影響を受けましてドルフィン桟橋、連絡橋、島内の設備に被害が出ております。台風直後の状況といたしましては、ドルフィン桟橋上では船のロープをかけますビットと呼ばれます設備が土台のコンクリートごと剥離し数本ないような状態でした。島内の設備も全壊と聞いております。復旧工事進められております。この復旧工事が完了次第の上陸再開となります。お客様には大変ご迷惑をおかけいたしますが、ご理解ご協力をお願いいたします。それでは本線の中から軍艦島に関します詳しいご案内を行いたいと思います。まずは本線の左手側に軍艦岩が見えるにご案内いたします。現在本線の左手側軍艦島が見えておりますが、ちょうど島の真ん中あたり二つ手間に盛り上がった岩山がむき出しになって見えておりますが、この盛り上がった岩山の上ちょうど真ん中あたりには窓がある4階建ての建物が見えております。こちらの建物は三高棟幹部社員の社宅アパートです。当時三菱社の課長級以上の方が生活をいたしておりました。ご紹介いたしました幹部社員のアパートから御用さらに右手側へと右でいただきますと、盛り上がった岩山の上一番右手側には三角屋根の小さな祠が見えております。こちらは羽島神社となっております。炭鉱の大神であります三神様をお祭りいたしておりました羽島神社、現在では神社の祠のみが残されております。これで軍艦島東側の海域から反対側西側の海域へと航行いたします。なお本船は周遊中はスピードを落としてゆっくりと航行いたしますが、波の影響を受けて急に大きく揺る場合があります。2階席のお客様は必ず座席の方を座っていただきますか、手すりとしっかりとお持ちになりまして軍艦島の方をご覧ください。